くしゃみの速度は新幹線級。人のくしゃみは時速 160km 以上のスピードで飛び出します。肺から一気に吐き出される空気が驚異的なスピードで鼻や口から放出されるためです。1回のくしゃみで2から3メートル先までしぶきが届くことも。風邪の時は特に注意。くしゃみ=天然のミサイル。あなたの最強くしゃみ伝説。コメントで披露して。